Reality slips, far away. Fiction comes alive, we start to play. Hope is no more behind the closed door as we drift away from where we were before. Hope and hopelessness become one. It's all meaningless, we've already begun. Yup, we are all one and the same. Never opposites, we play the same game. Walk thin line between hope and despair. Running from the truth, but it's already here. Told so many lies, I don't know if they can find me. Only one life to live, so choose wisely. Heads or tails, they even know the side you're on. Doesn't really matter if it's on the same coin. If you wanna achieve, you gotta believe the time right now. There's the goal, here's the key. Hey everybody, welcome back to Let's Play Danganronpa. This is Osmo Yugi and today we'll be starting on the last trial, the final battle of the game. Alright. Special rule. まずはそのルールを明確にしておきましょうか。 戦場向クロを殺した犯人を指摘し、なおかつこの学園の謎を解き明かした場合はお前らの勝ち。だけどそれができなかった場合は僕の勝ち。Damn it. もちろん敗者に待ち受けるのはワクワクでドキドキのお仕置きですよ。 This guy's stacking everything in his favor. あなたが敗者になった場合は、あなた自身が処刑されるってこと。うん、そうなるね。その発言に訂正はないわね。もちろんだよ。熊に二言はないからね。そんなことより、俺から聞きたいことがある。おや、珍しくシリアス調だね。 お腹でも痛いの? 黒幕って一人なんか? Huh? 俺にはもう分かってんだぞ。 Oh, don't tell me you're gonna accuse us of being the mastermind, like every single person except for you? ここにいる全員が黒幕と繋がってんだろ? みんなして俺を騙してんだろ? That's crazy talk. え? そうなんだろ? My god, Hagatare, why you have to be such a hindrance? おめえら全員黒幕と繋がってんだろ。証拠もあるし、間違いねえべ。それはこっちのセリフだよ。あんたたちの方こそ私を騙してるんでしょ。その証拠だってあるんだからね。奇遇だな。証拠なら俺もあるぞ。 俺以外の全員が組んでる証拠がな。なんだそれ。なんで証拠を持ってんのか。 Come on, guys. 3人もいるんだって。おめえら全員黒幕と。 証拠もあるし。それはあんたたちの証拠だ。その証拠だ。奇遇だな。俺以外の全員が。 Managed to get past all that white noise somehow. 3人だけじゃないよ。その証拠だったら僕も持ってるんだ。苗木っちもか。みんなが言ってる証拠ってこの集合写真のことだよね。 And the good old days that we probably forgot about. あれ? でも違う!
苗木の持ってる写真には私が写ってるけど、そんなのおかしいよ。だって私が持ってる写真にはほら私だけが写ってないんだよ。 Man, look at Saika's dies. Look at Kiri Giri's dies. Look at Sakura. Jesus Christ. She's gonna win the race. Definitely. 100 mile dash. 花倉君、君も写真を持ってるんだよね。それを見せてくれない？いいけど、冷静に扱い、貴重な証拠だからな。No problem. Oh my god, everyone looks so adorable. Every single one of you. Oh my god, even back then, Fukawa was obsessing with Togami. 見えてきたみたいだよ。この写真に隠された秘密がさ。いつも何もおめえらがグルってだけだろ。だから一緒に写ってたんだろ。Did you just not see our photos? I mean...It's highly possible that we were the ones that took our respective photos, hence why we're not in the shot. God damn it, guys! そうなんだ。そうやって争うことこそがこの写真の目的だったんだ。自分以外の全員が組んでいる。僕たちにそう思わせるための黒幕の罠なんだよ。え？No shit, you've been doing that since the game started. その集合写真には受け取った本人だけが写ってなかったんだ。僕が受け取った写真には僕だけが写ってなかったし、朝比奈さんの受け取った写真には彼女だけが写ってなかった。そして葉隠れ君が受け取った写真には彼だけが写ってなかった。 And seeing everyone's cheerful faces. ついでに俺が受け取った写真も見せてやろうか。Oh, damn. つまり、モノクマが僕たちに渡したのは、その本人だけが写ってない集合写真だったんだ。俺らは、そんな写真を見せられたせいで、全員が敵だと思い込んでたのか。 Yeah, he got you. Hook, line, and stinker. ぷぷぷ、バレた？こんなことだと思っていたわ。何がヒントよ。みんなの集合写真もう一度見せてくれないかな。今の話とは直接関係ないと思うんだけど、ちょっと確認しておきたいことがあるんだよ。 Yeah, there's a pattern. There's a certain pattern for all the photos. 別に俺は構わんべ。私もいいけど。そんな写真なんてもうほっとけって。それにしてもムカつくべ。そんな捏造写真で俺を騙そうとするなんてよ。しかもお揃いの制服なんて手が込みすぎだし。ん？捏造？ I don't think they're fake, but んいやいや、あれ自体は本物だけど。何言ってんの？そんなわけないじゃん。そうだろ、俺はあんな写真なんか撮った記憶ねえぞ。 You guys are in for a surprise. つまり捏造ってことじゃねえか。間違いねえっての。でもさ、本当にそうなのかな。
確かにあんな写真を撮った記憶なんて僕にもないけど、だから捏造だって本当にそう言い切れるのかな。どういう意味？Alright, time to think about it. Hangman's gather time. There you go. Yep, there we go. Amnesia.僕たち全員が記憶を失ってる。それが理由だとしたらどうかな。なるほど、全員揃って記憶喪失か。だから写真に見覚えがなかったのか。それなら納得するわけねえだろ。そんな非現実的なオカルトじみた話で。 There's a believable time frame for when we could have lost our memories, which was when we entered the school and blacked out and woke up.記憶喪失なんていくらなんでも信じらんないよ。Alright, let's prove to them that, we might have known each other for longer than we think. これはいつから SF になったんだべ。私は記憶喪失なんかじゃないよ。だってこの学園に来てから起きたことだってちゃんと全部覚えてるもん。じゃあ記憶喪失っていうのはあるわけねえべ。当たり前だろ。 You're totally stupid. 全員が記憶喪失なんて、これはいつから SF になったんだべ。私は記憶喪失なんかじゃないよ。だってこの学園に来てから起きたことだってちゃんと全部覚えてるもん。それは違う。 There you go. How do you explain this? This casting couch video. 記憶喪失の可能性を示しているのはあの集合写真だけじゃないんだ。この DVD もだよ。これがもう一つの根拠なんだ。それって、いやらしいやつじゃないでしょうね。 Yes, go ahead and watch your own casting couch video. そうじゃなくて、ここに映ってるのは、僕たちみんなと希望ヶ峰学園の学園長との面談の様子だったんだ。みんなって誰のこと？もちろん朝比奈さんもだよ。嘘だよ。私は面談なんてやってないもん。いいえ、嘘じゃない。その DVD を見れば分かるはずよ。Conveniently, we have a screen right there. あなたも学園長と面談していたのに。They even reused the sprites from the Overworld. Or the Vision of Interface. Instead of a new CG artwork.やっぱり覚えてないんだね。覚えてないっていうか、だからって信じろっていうの？そんな記憶喪失なんて。I mean, it's not a crazy explanation. Memory loss is pretty normal, actually. だが反論材料がないなら信じるほかあるまい。つうか、トガミッチはなんで余裕なんだって。分かってんのか？記憶喪失だぞ。 Yeah man, it's almost as crazy as your hamburger getting abducted by aliens. そんなことより他に気になることがある。そんなことよりって、その DVD に録画されているのは俺たちと学園長との面談だと言ったな。それはどんな内容の面談だったんだ。学園長は僕たち一人一人に同じ質問をしてたんだ。この学園での一生を受け入れるか、
それが学園長の質問だよ。何よその質問。それで俺たちは何と答えていた。 We all said yes。 そんなん断るに決まってんだろ。 No, we all said yes。 いや、それがみんな受け入れてたんだ。 Jesus Christ。 そりゃ僕もそうだった。僕自身の声でここでの一生を受け入れるって答えてたんだ。なんで受け入れてんのよ。僕にもわからないよ。だって覚えてないんだ。 It has to be a really good reason. I mean, there might have been something outside the school that they were afraid of. でもそれは他のみんなも一緒のはずよ。誰も覚えていないんでしょ。ここでの一生を受け入れたことも、学園長との面談さえも。覚えてないもん。何も記憶喪失とか、ここでの一生を受け入れたとかいきなり言われても、そんなん信じろって方が無茶だべ。無茶でも何でも信じないことには話が進まないわ。そうだね、そうだね、正解だからね。はぁ、バカバカしい結論だけど、それが真実なら認めるしかないよ。 Exactly. Even if the truth's stupid, you gotta accept it, because it's the truth. それ以外に進む道はないということか。本当に？そう、みんな仲良く記憶喪失なの。なんか、頭痛くなってきた。 Careful, you might get amnesia again. しかも、ただの記憶喪失じゃないはずだ。お前が僕たちの記憶を奪ったんだろ。あちゃ、バレちゃった。Piece of shit。当然でしょ。全員が同時に記憶喪失なんて、そんな偶然があるわけないよ。Clearly。でも記憶を奪ったって、そんなのどうやって。I mean, he has a lot of strange machines in this school.Not that crazy to believe that he has some kind of brainwashing machine somewhere. どうやって？いやいやいや、そんなことはどうだっていいんだよ。催眠術って言えばリアリティがあるの？解凍手術で脳をいじったって言えば納得するの？そうじゃないでしょ？問題はそこじゃないはずだよ。問題なのは、俺たちのどんな記憶を奪ったのか。そういうことだな。ププ、さすがは戸上くんだね。学園長との面談、集合写真の撮影、それらの記憶だけを奪ったとは考えられない。そこには何か目的があったはずだ。俺たちの記憶を奪った目的がな。もちろん、目的はあるよ。例の動機にも関係している目的がね。Original motive。 お前が僕たちに殺し合いをさせるために用意したあの動機のことか。あれが奪われた記憶とも関係しているの。うぷぷ、そうなんだけどね。でもまだ内緒なの。忘れてもらっちゃ困るんだけど、これって戦場ムクロ殺しの学級裁判なんだよね。 We kind of forgot she existed for a minute。 つまり、まずは戦場ムクロ殺しの犯人を突き止めろということか。Alright, let's use the true killer of the 戦場ムクロ Super high school level soldier。クロを殺したのは誰でしょうかね。彼女を殺したのは黒幕。それだけは間違いない。だけどよ、そもそも黒幕本当にこの学園の中にいるのか。当たり前じゃん。黒幕はこの学園にいるはずだって。なぜそう思う。どうしてだっけ。適当。
そうよ。だって黒幕がここにいるわけないもの。黒幕はきっと別の場所にいるはずよ。だって奥に潜んでこそが黒幕じゃない。 Well, can't say you're wrong about that. 戦が無くる起こる。彼女を殺したのそれだけはな。だけど本当に怖い。黒幕はこっち。なぜそう思う。こうしてたって。適当よ。黒幕はきっと別の場所にいる。それは違うよ。Dodge that white noise. Just barely. いや、黒幕は間違いなくこの学園の中にいるはずだよ。何を、どうして根拠でも見つけたの。 Of course, decisive evidence. 情報処理室の奥にね、このクマを操作するためのパネルがあったんだ。 It's like a mecha cockpit. 黒幕はあの操作パネルでモノクマを操ってたんだよ。だから間違いないよ。黒幕はずっとこの学園の中にいるんだ。間違いないか。だとすると黒幕の正体がこの中の誰かだということも間違いないんだな。 I wouldn't say that, my friend Togami. え、なんで？思い出してみろ。苗木が聞いたというモノクマの言葉だ。つまり黒幕がこの学園の中にいるならその16人の誰かだとしか考えられないはずだ。だけどその中で今も生き残ってるのって。 He's gonna suggest as one of us. 俺らだけ。俺は違うぞ。黒幕じゃねえかんな。 No, I would not believe that even if you insisted you were. 私だって違うよ。怪しいのは苗木よ。 What did I do? どうして僕は。だっておかしいじゃない。あんただけが処刑を免れてるなんて。 Because my husband saved me. そうか、処刑から生き残れたのは苗木っち自身が黒幕だったからだな。 You guys are assholes. 決まった、バレた。 I don't agree with them. 待てよ、何言ってんだよ。 Fucking troll bear. 落ち着いて、慌てる必要はないわ。黒幕の正体なんてすぐに明らかになるはずよ。戦場ムクロ殺しの謎を解き明かせばね。それもそうだな。言い争いをしているよりそっちの謎の解明に頭を使う方が得策か。 Alright, let's put our heads together, guys. でも頭使えって言うけどよ、戦場ムクロの件は散々話し合ったはずだべ。これ以上何を話し合えばいいの。話し合うべきことならあったはずよ。まだはっきりしていない戦場ムクロの致命傷についてよ。え、でも致命傷って後頭部の傷じゃなかったっけ。My bad. I kind of got the wrong answer last time. いいえ、あれは本当の致命傷じゃないわ。本当の致命傷は他にあったはず。そうよね、ナイキ君。Uh-huh. Can't say to be... Can't have said it better myself, baby. Alright. The Elder Ruins. これだ！彼女の全身にあった数多くの傷。あれが彼女の致命傷なんだよ。こらこら、ナイニッチ。ちゃんとモノクマファイルは見たんか。 Yes, I did, bitch. Unlike what you did last time. ちゃんと書いてあんだろ。あの傷はここ数日の傷じゃねえって。つまりあれは事件とは関係ねえはずだぞ。じゃあ戦場ムクロの殺人自体がここ数日のことじゃなかったとしたら。 Never considered that, did you? 彼女の死体が発見されたのはすでに死後何日か経過した後だったとしたら、それならここ数日のものじゃない傷が致命傷でもおかしくはないはずよ。おかしいわよ。だってそもそもあの全身の傷って
ここに来る前からあった傷なのよ。 How would we know that for sure? え?どうしてそんなことがわかるの?当たり前でしょ。彼女は超高校級の軍人なのよ。ということはつまり、それは違うわね。I mean, yeah, if she was the super high school level soldier, it would mean the opposite. She would be too good to get injured. 否定された。まだ言ってないのに。I mean, to be fair, she wouldn't get killed either. やめちょ。本気だ、本気だ、若じ。Oh my god, Fuka. Moving on. 若じかないわよ。せめて聞いてから否定してよ。Oh boy, this final battle. ユクサバムクロは超高校級の軍人よ。幾多の戦場を練り歩いた兵士なのよ。つまり死体にある全身の傷は当然戦場で受けた傷だったのよ。あー、わかった。聞いて、スラシニャイニャンって。ほら、可愛い髪型しちゃったじゃない。安心しろ、どこも可愛くない。Oh boy.This banter. Yukusaba Mukuro は超高校。ミクマウスタイム。つまり死体当然戦場で受けた傷だったのよ。それは違う。Almost missed it. いや、ユクサバムクロは戦場で傷なんて受けていなかったんだ。それは学園長室で見つけたファイルにもちゃんと書いてあったはずだよ。フェンリルの一員として幾多の戦場を渡り歩いたにもかかわらず、入学時の彼女の体には傷らしい傷が一つもなかったの。バッドアス。ここまで完璧に否定されるとは、逆になんだかすがすがしいわね。I hope you had a good orgasm, Albert. これが白夜様の状況のせいか。Hold on me, what have you been doing?とにかく、ユクサバムクロの全身にあった傷は全て入学後のものだったんだよ。だったらそれが致命傷だった可能性もあるはずだよね。むしろ他の可能性の方が考えられないわね。彼女の死体を調べた限りだと、腹部の傷も後頭部の傷も死後に受けた傷だったよ。 So her body has been desecrated basically.他の可能性がないなら、もう間違いないんじゃないかな。彼女の全身にあった数多くの傷、それこそが戦場ムクロの致命傷だったんだよ。 Holy shit. でもよ、戦場ムクロの致命傷があの全身の傷だとすると、戦場ムクロが殺されたこと自体がここ数日じゃないってのもマジなんだな。そうなのね。僕たちが植物庭園で死体を発見したとき、彼女の死体はすでに死後何日か経過してたんだよ。だとすると、その前の晩の件はどうなる?死体が発見された前の晩、苗木は覆面の人物に襲われたと言っていたな。戦場ムクロが何日か前に殺されていたのなら、その時の覆面の正体があいつだとは考えられ。Naturally, it was the mastermind. では、苗木を襲った覆面の人物とは何者だったんだ。これだ。あの覆面の正体は黒幕だったんだよ。植物庭園で見つけた戦場ムクロの死体が同じ覆面をかぶってたせいで、あの時の覆面も戦場ムクロだったんだと思い込んでたけど。Oh yeah. I mean, look at her hand. There's no tattoo. でもそうじゃなかったんだ。あの覆面の正体は戦場ムクロじゃなくて黒幕
くなったんだよ。なんで笑ってんの？おとなしく聞いているのも飽きたから、そろそろ僕も参加させてもらおうかな。 That in itself is very suspicious. じゃあ、早速質問するけどさ、ナギ君を襲ったのが僕だなんて、そんなのただの推測でしょ。仮面をかぶってて顔もわからないのに、I mean, in a way, that was the point of you using the mask to begin with. あの覆面の正体は、戦場ムクロだよ。むしろ、僕はそう思うよ。You could use the mask to make us think two people are the same person, because we never see their faces. うぷぷぷ、そんな僕を納得させられる根拠はあるのかしらね。Right. We're having a little verbal showdown with Monokuma here. I don't know. なんてどこにあんの？右手にあるの？左手にあるの？右足にあるの？左足にあるの？それともヒップかしら？The hips. もうわからないんだから。譜面の中身だってわかる。やっぱり正体は。戦場ムクロだったんだよ。いいえ、顔がわからなくて他の特徴と比べて。他の特徴、右手にあるの？左手にあるの？右足に、左足、それともヒップかしら？顔がわからないんだから、図面の中身だってわからないじゃん。やっぱり正体は、あ、ファック、戦場ムクロ、正体は戦場ムクロ、それは違う。 Fucking finally. 戦場ムクロの右手にはタトゥーがあったはずだよね。フェンリルを表す狼のタトゥーだよ。でも僕を襲った覆面の人物の右手には そんなタトゥーなんてなかったんだ。 And there weren't any fake fingernails.つまり、あの覆面の正体が戦場ムクロだとは考えられないんだ。確かに戦場ムクロではなかったみたいだね。さあ、だからってあの覆面の正体が僕とは限らないじゃん。他の誰かだったのかもしれないよ。 I don't think so. あの晩、俺と花倉と深川と朝比奈には確かなアリバイがあるんだ。デキトガメ、俺らはずっと体育館でおめえを解体してたんだ。だから俺らは絶対に違うべ。確かにその4人でもないのかもしれないけど、だったらギリギリさんは、彼女だったら可能性があるはずじゃない。 No, because she wasn't wearing gloves either. おやおや、反論できないの？ひょっとして図星？わかったね。じゃあ見せてあげるわよ。え？見せるって？もちろん、その覆面の正体が私じゃないって証拠よ。Oh, she's gonna show us what's behind her gloves. Oh, poor thing.ひどいやけどでしょ。私がまだ未熟だった頃の、探偵として活動を始めたばかりの頃の傷よ。
人には見せたくない傷じゃ。黒幕の正体を暴くためなら、これくらいは大したことじゃないわ。In a way, that means you trust us too. 今の火傷の跡が根拠になるはずよ。だって、苗木君を襲った人物の手には、こんな傷なんてなかったでしょ。Absolutely not. 確かに、火傷の跡は見なかったよ。だったら、これではっきりしたわね。苗木君を襲った覆面の正体は、間違いなく黒幕だったはずよ。まったく散々だよ。秘密をばらされた上にギリギリさんのグロい傷まで見させられるなんて。 Dude, fuck off. Your hands are beautiful the way they are. ごめん、血が滑った。もしかして傷ついた？別に、何とでも言えばいい。僕を追い詰めるためなら構わないって。いやいや、まだ追い詰められたとはいかないよ。だって、戦場ムクロ殺しの犯行についてはまだ全然判明してないんだしさ。今のところ分かってるのって、殺されたのがかなり前ってことだけだね。逆にそれ以外がさっぱりだべ。俺たちが閉じ込められる前にすでに殺されていたなんてことはないだろうな。その点についてはご心配に及びません。彼女が殺されたのは間違いなくこの殺し合い学園生活が始まった後ですから。では戦場ムクロは俺たちの知らぬ間にひっそりと殺されていたのか。しかも殺されてから俺らに見つけられるまで結構な時間が空いてんだろ。その間死体はどこに置いてあったんだ。ずっと植物庭園にあったんか。あんなところにずっと置いといたら腐ってるわよ。それこそあんたみたいにね。Ooh, that was a nice burn. じゃあどこかに保存でもしてたのか。 Yeah, like, I don't know, in the... でも死体を隠せて、しかも保存しておける場所なんて、 I don't know, guys, like in the morgue or something. イクサバムクロの死体は生物室に隠されてたんだよ。生物室って誤解の？ Yeah, it was the very body that made you faint. あの生物室は死体安置所として使われてたんだ。あの場所だったら死体も隠せるし、保存だって問題なかったはずだよ。ではあの死体は生物室から植物庭園まで運ばれてきたということか。あの死体が運ばれてるのは間違いないよ。そう思う根拠だってあるんだ。 Alright, the tarp. これだ。あの死体が生物室から植物庭園まで運ばれたと考えられる根拠は、植物庭園にあったあのビニールシートなんだ。あれをもう一度調べ直してる時に気づいたことがあったんだ。ビニールシートの端に押された小さなスタンプだよ。あ、生物室って書いてあるよ。こんなちっこいの、よく気づいたな。苗木のせせこましい性格がきちと出たようだな。 Thank you。 つまりあのビニールシートは元は生物室にあったものなんだよ。実際生物室には同じようなビニールシートが山積みになってたしね。きっと犯人は生物室の死体を植物庭園に運ぶ際、あのビニールシートにくるんだ状態で運んだのよ。そしてそのままスプリンクラーをやり過ごし、その後で例の白衣を着せたのね。見事に辻褄が合うじゃない。 Because it's the correct thing that happened. It's exactly what happened. でもそんなのってさ、ただの推測じゃ。 Nah, but the way you're sweating, I know we're on the right track. 死体をビニールシートで包んで運んだなんて、
その証拠はどこにあるのさ。証拠はないわ。私は自分の推測を話しただけだもの。それなのに、あなたは随分ムキになってるのね。は、we got you。ムキ。わかってるわ。話が生物室に及んで、内心穏やかじゃないんでしょ。だって、あの生物室にこそ、あなたの正体を暴く鍵が隠されているんだものね。黒幕の正体を暴く鍵？あの生物室には、ある矛盾点があったわ。とても見過ごすことのできない、大きな矛盾点が。Awkward close up. 幼稚な妨害ね。無視して続けましょう。This is not how you behave in the courtroom. ところで、ナイギ君、例の件についてはどう思う？ Ah, fuck off right now. I'm trying to think. なんだよ、例の件って。うぷぷ、そりゃもちろん。Well, I don't know where my parents are, but I know my little sister's the main character, Vulture the Spare Girls. She's doing perfectly fine. Oop, oop, oop. 忘れたわけじゃないよね。あのビデオメッセージのことをさ。She even grows an ahoge. Like, right now she doesn't have the protagonist hair, but later on she will. Cutest little sister ever. あれって何だったのかね。Yep, my little sister's fine. Still looking for my parents. なんで今さらそんなこと。お父さん、お母さん、妹さん、内域のご家族に何があったのでしょうか。果たして彼らは無事なのでしょうか。Why does Asahina look so happy? いい加減にしろよ。ナイギ君、落ち着いて。あなたを惑わそうとしているだけ。Yeah, chill, man. Alright, time to shut this little bear up. 本当にいいのかな？本当にいいのかな？Bear in his place. Oh, shit. It's actually kind of hard. Ah, but we will win this. Oh shit! There, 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 go! No! Okay, let's try again. Alright, we got him! We got Monokuma! We defeated him! あの生物室には死体安置所としての役割があったんだ。あの部屋に設置されてた冷蔵庫、あの中に犠牲になったみんなが保存されてるんだ。そしてあの冷蔵庫は使用中の場合、ランプが青く点灯する仕組みになっていたわ。つまり青いランプが点灯している冷蔵庫には死体が入っているということか。
だけど生物室で点灯していたランプの数は戦場ムクロの死体が入れられてる冷蔵庫も含めて全部で9個だけだったんだ。それがどうしたんだ。噛み砕いてジェル状にして言ってくれ。これだ。本来なら点灯しているはずのランプの数は10個じゃなきゃおかしいんだ。 Yeah, we're one lamp short of being おかしいってどうしてよ。 The correct number of victims、so. 犠牲になったみんなのことを思い出してみればすぐにわかるはずよ。All my fallen comrades. Oh, Sakura. そうなんだ。本来なら犠牲者の数は10人じゃなきゃおかしいんだよ。それなのに生物室に保管されてる死体は9人分だけだった。死体が消えたってことか。 It's biohazard after all. 分かった。黒幕が証拠隠滅のために死体を処分しちゃったんだよ。でも黒幕が証拠隠滅するなら自分が関わっている戦場ムクロの死体を処分するはず。 Yeah, that would have been easy to do, actually. だけど彼女の死体は残ったままだったんだ。じゃあ I mean, especially since Monokuma has access to hydraulic presses and whatnot. なんで殺人が起きた回数より犠牲者の数が少ないの？ Oh boy. Holy shit. これだ。同じ人物が2回殺されてるとしたら。2回殺されたって？今までに起きた10回の殺人、そのうち1回だけはすでに殺されている人物をもう一度殺したものだったのかもしれない。すでに殺されている人物をもう一度殺した。 But Naegi, people die when they're killed. それなら殺人が10回起きたとしても犠牲者は9人しかいないってことになるはずだよね。そうかもしれないけど、でもそんなことってありえない。え、間違いなくあったはず。もう分かっているようだな。その2回殺された人物が誰なのかも。もちろん戦場ムクロよ。つまり彼女は戦場ムクロとして殺される前にすでに別の誰かとして殺されていた。They finally dropped that. Yes. だからこそ、その死体は植物庭園で見つけられる前から生物室に保存されていた。そういうことか。This fucking plot twist. いやいや、それはないでしょう。草葉ムクロは別の誰かとして殺されてる、なんて。っていうか、誰だよ、別の誰かって。それが誰だったのかは彼女の致命傷に注目すれば見えてくるわ。 Holy shit. 見えてくるわけないじゃん。 You also have to look at the height too. You compare it to one of the dead students. The heights are an exact match. Possibly the measurements too. だってそんなのギリギリさんの包丁だもん。
かとして殺されてるって？別の誰かって前園さやかさんのこと？江ノ島純子さん、桑田レオンくん、藤崎千尋くん、大和田モンドくん、石丸清隆くん、山田ひふみくん、セレスティアなんとかさん、Do whatever. それとも大神さくらさん？いやいやいや、やっぱ2回殺されたなんてありえないよ。 Alright, I missed someone in there. 戦場ムクロが別の誰かとして殺されてるって？別の誰かって前園さやかさんのこと？江ノ島純子さん、桑田レオンくん、藤崎ジフォーアダモン、石丸キヨ、山田ヒ、セレスティアなんとか、それとも大神、いやいや、やっぱ2回殺されたなんて。それは違う。 Motherfucker! Holy shit! 江ノ島純子さん。 Oh my god。 彼女の致命傷って戦場ムクロの致命傷と似てるよね。似てるってどういう意味？だって江ノ島さんって全身をたくさんの槍で貫かれて殺されちゃったんだよね。戦場ムクロの致命傷は全身にある数多くの傷。江ノ島純子の致命傷は全身を貫いた数多くの槍。似ているどころか一致してる。そう、その二人の致命傷だけが奇妙に一致しているの。それが理由。それらの死体が同一人物だと考えられる理由。つまりこういうことか。We have to see that twice, man. あの時全身を無数の槍に貫かれ、江ノ島純子として殺された死体は、しばらく生物室に安置された後で再び引っ張り出され、今度は戦場ムクロの死体として俺たちの前に現れた。それなら辻褄も合うよね。ここ数日のものじゃない傷が死体の致命傷でもさ。 Yeah, they freaking reused the body. じゃあマジなんか？戦場ムクロの死体と江ノ島っちの死体は同一人物のもので、だとすると、ん？どういうことになるんだ？犠牲者の数が10人ではなく実際は9人だったとなると、死んだと思われていた人間の中に実は生きている人間が存在していることになる。ってことはそれが黒幕の正体なんだね。誰だね、誰が黒幕なんだ？そんなの決まってるじゃない。戦場ムクロ、あいつが生きてるのよ。あいつは最初に殺された江ノ島の死体を使って自分が死んだと見せかけてたのよ。つまり戦場ムクロはまだ生きてる、間違いないわ。お、黙秘。図星ね、図星なのね。 That... Yeah. Let's point out the contradiction in Fukawa's statement. たちが植物庭園に見つけた死体、あれは戦場ムクロじゃないのよ。じゃあ戦場ムクロって生きてるの？そうよ、江ノ島の死体を自分に見せかけることでね。つまり戦場ムクロこそが黒幕の正体よ。どうだモノクマ、観念しろ。ひぃ、私たちが植物庭園に見つけた死体、あれは戦場ムクロじゃ。それは違う。It was definitely her.
いや、植物庭園で見つけた死体は間違いなく戦場ムクロだったはずよ。だってあの死体の特徴は戦場ムクロのプロフィールとも一致してたんだ。そうだよね、キリギリさん。戦場ムクロの身長は169センチ、体重は44キロ、スリーサイズは80、55、82。I think you mean seven. Translation. すべて、あの死体と一致していたわ。それに、フェンリルのタトゥーの件もあるし。やっぱり、あの死体は戦場ムクロだったんだよ。でも、戦場ムクロじゃないとなると、じゃあ、実は生きてるのって。Oh my god. No doubt about it. これが僕の答えだ。江ノ島純子。生きているのは彼女の方だ。そうとしか考えられないよ。本当にそうなのか？確かに。戦場ムクロが死んでいる以上、他に可能性があるのは江ノ島純子だけだろう。だが江ノ島純子は俺たちの目の前で槍に貫かれて死んだはず。江ノ島純子が生きているとなると、あの死は演技だったということになるが、江ノ島純子の死はお前自身も確認していたはずだぞ。Yeah, as if all the spears impaled into her body wasn't obvious enough, I had to check her pulse. シモさんは死んでいたんだ。間違いなく。江ノ島ちゃんが生きてるっていうのは間違ってるのかも。早くも前言でかい。うぷうぷぷぷぷ、せっかく頑張ったのにお気の毒でした。ナイギ君の推理は不正解だったみたいだね。残念でした。まだそう決まったわけじゃないわ。ナイギ君もまだ諦めたわけじゃないでしょ。 I have not yet. もちろんだよ。諦めるわけないじゃないか。 I think by now, with all the revelations we've uncovered, I think the answer here is obvious. 諦めないのは結構だが、この問題にはどう型をつけるつもりだ。江ノ島は間違いなく死んでいた。そして戦場ムクロも間違いなく死んでいたとなると、つまりどっちも死んでるってことだべ。生き残りなんていねえって話だべ。だったら逆に考えてみたらどうかしら。え？逆って？もし江ノ島純子が生きているとしたら、彼女はどうやって生き残ったの？Obviously. Alright, let's brainstorm. She kind of faked her death because she was actually dead. So, she was swapped or impersonated. そうだ。江ノ島純子が別人と入れ替わってたとしたら、入れ替わるって？つまり
彼女は槍で貫かれて殺される前に他の人と入れ替わっていたんだよ。戦場ムクロトさん、それなら後で再利用されたのもその戦場ムクロの死体ということになるはずだな。その身体的特徴も戦場ムクロのプロフィールと一致するはずだよね。でも入れ替わったっつってもよ、あの時殺されたのってどう見ても江ノ島っちだったべ。それに入れ替わったっていつ入れ替わったって言うの。殺される瞬間に忍者針の変わり身の術でも使ったっていう。 That would be kind of impressive if she did. She was the ultimate soldier. そっか、入れ替わるにしてもその方法がないんだね。じゃあやっぱ違うのかな。グダン、あの二人は最初から入れ替わってたのかもしれないよ。え？最初からって？僕たちが最初に会った時からだよ。あの時すでに二人が入れ替わってたとすれば、殺される瞬間に入れ替わる必要もないはずだよね。だってあそこで殺されたのはYeah, and the person we saw the entire time might as well have been Junko to us. Yeah, and we knew her as Junko, and that was all what, and that was all there was to it. We only knew her as Junko.This fucking plot twist. Oh my god, I know, right? We didn't know each other's identity. So, when Ikusaba Mukuro called Enoshima Junko, we called her that. It's impossible to realize that.そうやって二人は最初から入れ替わっていたということか。あ、でもさ、戦がムクロって手の甲にタトゥーがあるんだよね。だけどあの時の宇野島ちゃんにはそんなタトゥーなんてなかったよ。ファンデーションでも使って隠しておいたんでしょうね。それが爆発と消火の際にタトゥーがあらわになったんじゃないかしら。 Oh, yep, easily explained. ついでに言えば、戦場ムクロの死体の付け爪はあの時の彼女と同じ赤い付け爪だったはずよ。でもファンデーションを使ってたなら。そう、手の甲にタトゥーがないから戦場ムクロじゃないと言い切れなかったよ。だから、大義くんを襲撃した人物を特定する際、あなたがその穴に気づかなくて助かったわ。残念だったわね、モノクマ。今さら認めないと言っても遅いわよ。You can't run away anymore. You can't deny it. じゃあ、マジで全部、最初から仕組まれてたんか。江ノ島純子、will you please enter the stage?それにしてもなかなか手の込んだ計画だ。戦場ムクロに江ノ島純子のふりをさせていたと。そこまで手の込んだ計画が可能だったのはその二人が組んでいたからこそなの。超高校級の絶望である戦場ムクロ、そんな彼女と組んでたってことは、つまり江ノ島純子も超高校級の絶望の一人だと考えられるはずだよ。どうしたの？反論する気力もなくなった？ビビってるだけだよ。ビビる？ビビるって何？
怯えや恐怖、それは希望があるからこそ抱く感情。絶望しかない僕には無縁な感情だよ。 Avoid time for a despair speech. それならなぜ黙っている？だってさ、バカバカしいんだもん。僕の正体が江ノ島純子だなんて。うぷぷ、そんなわけないじゃん。だったらお前はどうして本物の江ノ島純子の素性を隠そうとしたんだ？僕が江ノ島さんの素性を隠そうとした？いつそんなことしたっていうのさ。During our latest investigation, this one. 学園長との面談を録画した DVD。僕が視聴覚室であれを見てた時。Oh yeah, we were about to see Junko's interview. あの時お前はわざと DVD を見れなくしたんだ。その理由は、そこに映ってる本物の江ノ島純子の姿を僕に見られたくなかったからだろう。そうか、みんなが映ってる DVD なら江ノ島っちだって映ってるはずだべ。そこで苗木が本物の江ノ島ちゃんを見ちゃったら、私たちが最初に会った江ノ島ちゃんが偽物だってバレちゃうからだね。そんなの偶然だよ。Oh no, not again. You're really persistent, you freaking monochrome bear. Kuma! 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 Oh god. For a while he wasn't saying anything but Kuma. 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 Ah, I won't lose to you, Enoshima Junko. There you go. Yes. お前が隠そうとしたのは DVD だけじゃない。この集合写真もそうだった。Yeah, her face was covered up in all the photos. ドキー。さっきみんなに配られた写真を見比べてるときに気がついたんだ。これらの集合写真に共通して見られるある不自然な点。Freaking, I like how Nagi was like checking out Saika and Kirigiri in the pool photo. What a dog. Enoshima Junko's face. Her face was not visible in any photo of her face.前も映ってないなんて、こんなのどう考えても不自然すぎる。それにこの写真には戦場ムクロが写ってる。つまりこの時二人はまだ入れ替わってなかったんだ。
だとするとここで顔を隠している江ノ島純子は間違いなく本物だったはず。 It's kind of cute how Mukuro is like facing the camera since Naegi's taking it. She actually had a crush on him. It's kind of interesting. You'll find out more about that reading other Danganronpa materials. だからこそお前は江ノ島純子の顔が写ってない写真を選んで渡す必要があったんだ。ここで江ノ島純子の顔が見えていた。僕たちにバレてしまうからだ。この集合写真に写っている江ノ島純子が僕たちの知っている江ノ島純子じゃないってことがだ。ナナドゥ、すべて内部君の言った通りのはずだ。江ノ島純子と戦場ムクロは私たちと会う前から入れ替わっていたのよ。そして入れ替わった戦場ムクロを殺すことで自分が死んだと見せかけた本物の江ノ島純子は今も生きている。その彼女こそ殺し合い学園生活の首謀者、超高校級の絶望と呼ばれる黒幕の正体なんだ。 We got him! Or her. これで黒幕の正体とその犯行は明らかになった。いやいや、待ちなさいって。反論なんか無駄だぞ。もうどこにもお前が反論する余地なんて残されてないんだ。最後に僕がそれを証明してみせる。 Alright, closing argument time. Haven't had that since chapter 4. Alright, oh my god, this is so epic. We're finally getting down to the identity of the mastermind.She actually had the hots for you, dude. But you'll never know that in this world, or in this timeline. She kept her in the morgue. Was it? Mastermind attacked you with a knife. Yeah, Kyoko. Oh, was it this? More of the ambiguous little icons. There we go. They put it on Mukuro.Oh no! That explosion. There you go. Alright, this is the truth of this entire killing game. これが事件の全貌だよ。この学園に来た直後、僕たちが会った超高校級のギャル江ノ島純子は本物の江ノ島純子じゃなかったんだ。あの時僕たちの目の前にいたのは江ノ島純子と入れ替わった16人目の高校生戦場ムクロだったんだよ。だけどその彼女もすぐにモノクマ、つまり黒幕に殺されてしまったんだ。江ノ島純子としてね。そしてその死体は死体暗示所になっている生物室でしばらく保管された後、黒幕によって再利用されることになったんだ。黒幕は彼女の死体を生物室から引っ張り出し、
ビニールシートと一緒に植物庭園に運んだ。戦場ムクロ殺しをでっち上げ、邪魔なキリギリさんもその犯人に仕立て上げるためにね。その際、戦場ムクロがまだ生きて学園の中に潜んでいると思わせるために、黒幕は覆面をかぶった上で僕を襲ったんだ。そして黒幕は僕に覆面を印象付けた後、部屋から出て行き、その覆面を戦場ムクロの死体にかぶせたんだ。僕を襲った覆面と戦場ムクロが同一人物であると見せかけ、彼女はたった今死んだと思い込ませるためにね。そして最後に黒幕は死体に爆弾を仕掛けることで証拠を隠滅したんだ。その死体の人物、つまり戦場ムクロが僕たちが最初に会った江ノ島純子と同一人物だという事実を隠すためにだ。これが戦場ムクロ殺しの真実だ。そしてそれを仕組んでいたのはモノクマを操っている黒幕。本物の江ノ島純子なんだ。Oh my god, that's so cool! どうだ？これが今回の事件の全貌だ。どうした？お得意の壊れた振りか？逃げようったって、そうはいかないよ。ほらほら、そろそろ正体を現せって。絶滅危惧種じゃあるまいし、いつまで隠れてる気？諦めなさい、江ノ島純子。もう終わりよ。Will the real 江ノ島純子 please enter the stage? 終わり？ぷぷぷ。クライマックスで終了。そんな風に思っちゃった？違うよ。まだ続くんだよ。Boy, in the flesh. 待っていたわ。私様は待っていたのよ。あなたたちのような人間が現れることをね。Holy shit! 私様の配下になるなら、世界の半分をあなたたちに差し上げましょう。すでに不動産権利書も用意してるわよ。地位と名誉と私様の手料理もつけてあげるわ。どうする？私様の配下になる。No thank you。 ああ、本気で答えちゃった？ごめんごめん、今のはジョークなんだよ。なんだか久しぶりの人前だからさ、どういうキャラだったか自分でも忘れちゃって。それにしてもやっと解放されたよ。毎日毎日来る日も来る日もモノクマを演じ続けるなんて、絶望的に飽きっぽい私にとっては苦行を通り越して自殺行為だからさ。そんなことより、あんたの顔ってん？私の顔がどうかした？ It's gorgeous, actually.チワワ100等分とも称される、この愛くるしい顔がどうかしたのかい？なんか見覚えがあるよ。初めて見る顔じゃないかも。 I mean, she's pretty, but I did like Mukuro's little freckles. Those were actually kind of adorable. Yep.
これだ。そうだ、この学園に来る前に見た雑誌の表紙で、僕はその顔を見てるんだ。へえ、なかなか優秀な記憶力じゃん。ここまで生き残っただけあるみたいだね。やっぱりそうだった。 Yeah, everyone who has photographic memories. Jeez. だとしたら、最初の玄関ホールで僕が聞いた言葉って。Well, she didn't tell you. Her imposter told you. Sometimes, you need to tell yourself a lie. There's a kind of positivity to it. In fact, I'm a different person, so the impression of my appearance is obvious. That's what it is. I'm me.ムクロはムクロ。いくら乗ったところで、彼女が超高校級のギャルになるのは不可能なんだ。肉体と意識の壁が存在する限り、人と人とは決して一つにはなれないんだよ。たとえ双子だとしてもね。双子？よくある設定なんだよ。だから今更言うのも恥ずかしいんだからさ。つまり私とムクロは双子の関係にあるんだ。体力自慢の姉という設定が戦場ムクロ、可愛くて天才でしかも妹という設定が私。エロシは純子ちゃん。 Man, that, those change of characters. 俺ら姉妹揃って超高校級の絶望の絶望シスターズです。Welcome back, Toyoguchi Megumi. Yeah, that's basically her personality. Constant change of character. いや、聞かれるんだよな。そっちは初めてでも、こっちは絶望的に飽きてんだよ。何度も何度も同じ質問に答えさせられてよ。すぐよくある話だから勝手に想像しろ。それが正解でいいぜ。 Their parents probably got divorced and they ended up with different last names. That's what happens in Japan. でも双子の姉妹ってことは、お姉さんを殺したの？ That's kind of fucked up. それには海より深い事情があるんだ。嘘だよねえよ。仕方がないですね。私から説明しましょう。今回の計画において殺し合い学園生活を裏でコントロールする役目は必須でした。モノクマの操作やあなた方の見張り、いわゆる黒幕の役目ですね。ですが、私の計算上、戦場ムクロではその責務を果たすのは不可能でした。なぜなら、彼女は残念なお姉ちゃんだからです。Damn. 一人で傭兵団に入ったりするような残念すぎるお姉ちゃんだからです。Really like pulling her down, don't you? なので、私がコントロール役に回り、彼女は表の学園生活に残ってもらうことにしました。二人ともが裏に回るという選択肢もありましたが、彼女がいたところで私の助けにはなりませんし、それに15人の参加者だとキリもいいですね。 Which is why all future games start with 16. だけどそこで問題となったのは、戦場ムクロの超高校級の軍人という肩書き、いわゆる 3Z ですね。絶望的に臭い、絶望的に汚い、絶望的に気持ち悪い。社会のニーズから大きく外れていることはわざわざ計算しなくてもわかります。一方、私の超高校級のギャルには花もあり、捨てるにはもったいない。だから入れ替わったですが、計算以上に私に似ていませんでしたね。それはもう
絶望的なほどに。She wasn't able to match your boobs either, but, you know, to one's, to each their own. あれではただの雑魚キャラ、もしくはエキストラ A。その残念なビジュアルも相まって、彼女がすぐに殺されると予想した人も多いはずです。だから殺しました。ご期待に添えたくて。Mukuro deserved better, to be honest. まさか、それだけの理由で？もちろんそれだけではありません。飽きてしまったという明確な理由もあります。私ってね、計画通りに物事を進めたことが今まで一度もないんだ。I got the Moe personality trait. 計画しただけで先が見えちゃって、それで飽きちゃうっていうか。だから、予定変更して、ムクロちゃんには見せしめ役になってもらうことにしたの。つまり、戦場ムクロの死は、あなたが一方的に仕組んだ裏切り行為。そうだと思ったわ。戦場ムクロが殺された時、彼女は明らかに予想外だと思っていたはずだもの。バレちゃった？そうだよね。ムクロちゃんにあんな迫真の演技ができるわけないもんね。でもさ、そのおかげでいい感じの見せしめっぷりになったと思わない？どうして平気なんだよ。 Yeah, how can you? That's fantastic acting. お姉さんを犠牲にしておいてどうして平気でいられるんだよ。 Yeah, Nagi, she's a psychopath. JustDon't even try to reason with her. Eh? 私がムクロちゃんを犠牲にした？だから怒ってんの？やったー！勘違いって怖い。私たちは超高校級の絶望なんだろ？だから生きることに希望なんて感じてないっていうか。むしろ生まれた瞬間に世界に絶望してるの。間違った。生まれてこなきゃよかったって。私が生まれた時に流した涙もそんな絶望の涙だったんだよ。だからね、私たちにとっては死ぬとか殺すとか大した問題じゃないの。私たちはそういう人間なの。だからこそ何でもできるんだよ。常に絶望してるからこそ命を惜しまぬ全力投球ってわけさ。 But living without regret, that's the complete opposite of despair. So your whole life's a contradiction. 何とも思ってないってこと？自分のお姉さんを殺しておいて。そんなわけないじゃないですか。双子の姉妹なんですよ。悲しくないわけないじゃないですか。だからこそそそるんですよ。 Yeah, despair fetish. 大好きなお姉ちゃんを自分の手で殺すなんて絶望的ですよね。蝶をつけたくなるほどの超絶望的。まだもっとですね。超絶望的すぎて。And you're right next to her too. Good luck with that. Mukuro 姉さんも死ぬ瞬間は絶望してたと思うんです。だって実の妹に殺されて、しかもただの見せしめとしてですよ。きっと絶望しながら死んだんだと思います。The funny thing is, Mukuro isn't as obsessed with the despair as she was, so.Probably not. だから羨ましいんです。超羨ましいんです。ただものではないと思っていたが、やはり変態だった。Exactly. Yep. 自分自身の絶望すら取り込む究極の絶望フェチ。最低に厄介な変態ね。ジェノサイダーも行かれてっけど。それ
But once I gotta agree with you, man. あの弱小を殺すことしか脳がない殺人鬼さんと一緒にして欲しくない?言いますか?私って絶望的に容姿端麗で絶望的に頭脳明晰で絶望的に身体能力抜群な絶望的に完璧超人設定なんですよ。いや、その程度では完璧とは程遠い。 Anyone Togami is disgusted with your actions. ヨケ様の方が完璧よ。そこに大きな決闘もプラスされるんだから。でもそれって以前は大きな決闘ですよね。なんだと？どういう意味だ？プププ。まだ気づいてないの？お前らって本当に鈍ちんだね。 This is my favorite personality trait of hers. Monokuma. そのくせキャンキャン騒いじゃってさ、まだ解けてない謎もあるっていうのにね。それって私たちの記憶のこと。謎は全て解けた。犯人は僕だ。だからどうしたっていうの。勝ち誇るのはお前らの記憶の秘密を解いてからにしてもらえる。 もちろんそのつもりだ。僕たちが全て解き明かしてみせる。お前に勝ってみせる。You got that right。楽しみだね。よし、じゃあ担当直入に聞くべ。俺たちのどんな記憶を奪ったんだ。集合写真の撮影や面談の記憶ということは。 ヒントくらい教えろって。お前らって脳がスポンジなんだね。ヒントならさっき言ったじゃん。お前らから奪った記憶はあることと関係してるってさ。 記憶と関係してるのって僕たちに殺し合いをさせる動機のことだよな。やっぱ覚えてた。まあそんな大事なことを忘れるわけがないよね。まさに愚問。ご無礼のありました段重ねて謹んでお詫び申し上げておくよ。では改めての質問だけどさ、これまで私が提示してきた動機には それぞれ独自のテーマがあったのは知ってるかな。テーマ。うんうん、そうなんだ。それを皆さんへの問題にしようと思うんだよ。さて、最初の前園さんの殺人の時、私が提示した動機にはどんなテーマがあったかな。 Love triangles. Me and Kyoko and Saiga. Oh, jeez. Or rather, me, Saiga, and Leon, I suppose. Ping pong, ping pong. 5名答だよ. あの時私が配った DVD には 皆さんの大切な人間関係を台無しにした映像が映ってたんだよね。例えば家族だったり、例えば友人だったりさ、それらを破壊し、そして見せつけることで皆さんのここから出たいという気持ちを煽り 殺し合いに発展させようって動機だったんだ。それにしても残酷なことをするよね。よく言うよ。あんたがやったくせに。うんうん、非難は甘んじて受け入れるつもりだよ。はーい。じゃあ次
クイズでーす。2番目の大和田くんの時なんだけど、あの、The past。これだ。思い出ってことだろ。わーい、また苗木くんが正解しちゃいました。そうです、あの事件で動機となったのは、恥ずかしい思い出や知られたくない過去なのでした。それをバラされたくなかったからこそ大和田くんの事件は起きちゃったんだよね。 Well, to be fair, he did kill Chihiro out of here the moment as well. Like, I don't think he fully intended to kill him. だからどうした、いつまで続けるつもりだ。いいからいいから。じゃあ次のクイズね。3番目の殺人の時に動機となったのは、さてさて何でしょうか。 Greed。 これだ。お金、つまり欲望ってことか。デストロイ、また当てやがった。そう、金だよ金。セレスが山田や石丸を殺したのは金のせいなんだ。つまり欲望が3番目の事件の動機になったんだよ。 No way, it's fitting for a gambler to be greedy, I suppose. それがどうしたんだよ、さっきから同じような質問ばっかりして。焦んなって、次が最後だからよ。イレギュラーだった4番目の大神の殺人、あそこで俺が提示した動機のテーマが分かった。 It's freaking heavy metal personality. これだ。裏切りってことだろ。そうなんです、私が大神さんの裏切りをバラしたせいで事件が起きちゃったんですよね。 Blue versus red, how fitting. だけどこれで4問全問正解です。痛快ですね。それがどうした、今の質問にどんな意味がある。人間関係とか過去の思い出とか欲望とか裏切りとか、やっぱ動機の定番でしょ。王道のど真ん中、まさにド定番って感じだよね。だけどもちろん世界に存在する動機はこの4つだけではないわ。人間が人間を殺す動機は世界中のありとあらゆるところに無数に存在する。それは人々を殺し合いに走らせ、そして世界に絶望をもたらす。私様はそれを絶望の種と呼ぶわ。 Seed of despair。 絶望の種。生物が水や空気や食料で成長するように、絶望の種もあるものによって成長を遂げる。そう、それは希望よ。希望があるからこそ絶望が育つの。 Kind of a symbiotic relationship between the two concepts。表と裏だけど紙一重、それが希望と絶望なのよ。いつまでくだらない演説をしている。There's a lot more, Togami. 俺たちの記憶の話はどうしたんだ。話をそらそうとしているのか。話をそらすとは聞き捨てなりませんね。私はあなた方の記憶について説明しているのですよ。つまりその絶望の種はあなた方の記憶とも密接に関係しているのです。どう関係してるっていうのよ。私はあなた方から記憶を奪うことによってあなた方に希望を与えていたのです。絶望に食われるための希望ですけどね。どうして記憶を奪うと希望を与えたことになるの。 Forgetting the bad memories, perhaps? つーか、そもそも希望なんて与えられてねえぞ。そうかしら。あなた方はここから出たいと思っていたでしょ。
そう思うことこそが希望を与えられていることに他ならないのですよ。 True. 希望 also means desire. 何よ。 Desire and hope go hand in hand. あなたたちがここから出たいと思わないと殺し合いも始まりません。ですから私様はあなたたちの記憶を奪ったのです。ここから出たいと思ってもらうためにね。おお、記憶を奪われたからこそ私たちはここから出たいと思う、そういう意味。うっぷっぷ、あたり。逆に記憶があったならここから出たいと思わなかったということか。なんだそりゃ。どうして記憶があると出たくなくなるんだって。 There's something up going out. There's something up with the outside world, isn't there? うっぷっぷ困ってる。だけどまだまだ足りないんだ。もっと困ってもっと絶望してもらわないと。せっかく希望を糧にしてここまで大きく育った絶望なんだしさ。というわけで自腹を切り刻むような大出血サービス、ヒントを教えてあげましょう。え、本当に？さっさと教えなさいよ。じゃあ百聞は一見にしかずって言うし、お前らには外の世界をご覧いただこうかな。それってこの学園の外のことだよな。やっぱり外で何か起きたの。気になるよね。やっぱり見たいよね。 We're finally gonna see what's going on outside these school walls. 僕も見たいんだよね。 Freaking campus boundariesお前らの絶望に沈んだ顔がさ。 What a magnificent villain though, this Junko. では、ご会長です。これが外の世界だよ。この学園の外の世界だよ。お前らが出たい出たいと騒いでいた外の世界の前方だよ。Holy crap. The Sphinx as well? Statue of Liberty too. Huh? That would be my reaction exactly. Yabai. 世界がやばい。そういうわけなんです。どういうわけだべ。さっぱりわからんぞ。なんかの映画とか言うね。今の映像が意味するもの、あなたたちはそれを知っているはずです。 You should recognize it. それはあなたたちの奪われた記憶の中にあるはずです。 Well, yeah, if the world was like that, I would want to stay here too.思い出せないなら思い出してください。せいぜい自分の脳みそを信じろ。死ぬも生きるもおめえの脳みそ次第だ。思い出せねえなんて言い訳なしだぞ。だってよ、これって学級裁判なんだからね。 Alright, time for the finale. I'm gonna move that to the next episode. See you guys in a few minutes.